よし、それではデレレ大王行くぞ。あ、いいね、さすがやっぱデデデのテーマいいな。おう、お、まずはなんかあれだね、ベーシックなシンプルなデデデだ。はい、だだだ、これちょっとカービィ短期でやった方がいい。これ行くぞ。ケツに勝った、ケツに勝った。を飛んでくる、いいね、そのもう見慣れた、よいしょ、ハンマー、デデデの動きなんて見慣れたもんだよ。よいしょ、そろそろなんか吸い込みとか来るとやだ。ピョーンってくるからカッターで迎撃。なんかハンマーばっかりだな。なんかあの吸い込みとか俺結構苦手だからな、その吸い込みの対応とか。よいしょ、入ったと、うわ飛んだ、あれ倒したやん、倒した、何何何、あなんか飛んでる、大丈夫か、なんかとりあえずじゃあ俺もく、うお、なんかカービィ64を思い出す動き。はあ怖い、これは怖い、これはあのカービィ64で見たことある動きだからいいけど、初見びっくりするだろ、こんな腹ガパー開いてさ。だけどごめんな、だけどな、ごめんな、なんかもう空中戦を制するのは、あ食うな、あ、あ、逃げろー、お、結構来る、空中戦には空中戦だよ。この弾避けてこれでノーコン、おお、なんだこれ、なんだこの、なんだこの苦戦っぷりは。ちょっとこれで弾を確実に、弾当てる、あと一発、あと一発、あと一発、てい、やったか。あ、デデデなんか今回丸いね。そう、このレベル5アイスバーグも浄化するぞ。スターフラッシュ、ピカピカー。いやーデデデ、クーがいたから楽になったけど、カービィ短期だったら難しかったかもしれないな。いつものダンスしないの？なんかちょっとクーちょっとデデデ見てて。お、あレベル6、あー出てきたね、レベル6。あいけるか、いけるか。ちょっとこれまた、後にしよう。また次回。じゃあ次回と言っても、このパート内、時間がどんくらいか分かんないけど、いつものことだけど、それじゃあレベル6、次行きたいと思います。多分決戦なのかな？さあ、それでは、星のカービィ3。いよいよレベル6、行きたいと思います。レベル6ハイパーゾーン。ああなんか何、ああダークマターじゃないか。いやいやいや、危ねえ危ねえ危ねえ、おりゃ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 、危ねえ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 、全然効かねえのな。ちょっと、お、怖い怖い怖い、軌道が全然読めない。とりあえずあの、おお、なになに、かき消せ、なんか、うわー、またビーム飛んできて、ビームで消される。この辺でちょっとぐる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 アタック、ぐるぐるアタック、ぐるぐるアタック。よ
なり突っ込んでくれると困るから適当に離れるぞ。これなんか、なんか、なんだろうな。よし、あと一発、あと一発、あと一発当てればいい。よし、なにな、あ、これで終わりじゃないよね。ダークマターさん倒した、倒したよ。なに、うお、出たな。初めて戦うぞ、こいつ。戦うのは初めてだ。ゼロ。これが最後の戦いだ。ヒバレカービィ。痛い痛い。とりあえずそのビームは避けようか。ビーム避けながら連射していれば勝てる相手のはずだよ。避けて。ではシューティングは苦手だから。もう上下だけでいい。上下だけでいい。痛いな。そこそこ痛い。おお、そのスピード。おお、なんかめっちゃ撃ってきた、めっちゃ撃ってきた、めっちゃ撃ってきた。このスピードで突っ込まれたら危ないな、無理だな。あと地味エンコ殺しだわ。あ、なんかちっちゃいの、ちっちゃいの飛ばしてきて、ちっちゃいの。あとちょっと、あとちょっとだよ、あとちょっと。頑張れ頑張れカービィ、頑張れカービィ、頑張れ星のカービィ。前がポップスターを救いたい。やばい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 、前がポップスターを救うんだ。くっさ、あとちょっとだったな。どっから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 、またから、またまたよね、だよね。勝ってやる。ちょっと優秀な助っ人を呼ばせてもらう。行くぞグーイ。今まで非常食にしててごめんな。お前も大事な仲間なんだ。あー、くらえ、ぐるぐるアタック、ぐるぐるアタック。スター、なんか、あー、グーイがやられた、グーイがやられた。早かった、グーイ、グーイやられるの早い。はい、だだだ、いかんいかん、さっきより相当相当雑だよ。さあ、こっからだぞカービィ。もう一回、もう一回呼ぶか。頑張れグーイ、頑張れカービィ。お前ら二人の弾幕でこいつなんてやっつけちゃえ。痛い。ただカービィの体力がもうない。グーイなんかいらねえ。よし、よし、こっから、こっからだよ、こっからだよ。このパートはどっちかというと、直接殴った方がいい。もうこいつの下ぐらいからいいよ。ビーム3発ぐらい出すかな。ここはひたすら連打して弾幕を張るような感覚で。で、ビ痛い。よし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 、相当ダメージを抑えたぞ。いくぞカービィ、こっからが本当の戦いだ。まずそれを確実に、その赤いやつに当たらないようにしないとな。まず危ない危ない危ない。危ねえ危ねえ危ねえ。その体当たり怖いな。急に来るからな。基本連打、基本連打。もう、あー危ねえ、当たりちゃった。ビームが飛んでくるから、それは避ける。これは簡単に避けれる。したらもう一回。なんで急に端っちょでやりたいな。ちっちゃいマターが、ちっちゃいマターが飛んでくる。ちっちゃいマター飛んでくるけど大丈夫。おうおうおう。一応かき消せるんだな、赤いの。さあ、もう来たぞ、赤いの来たぞ、避けろ。
もうめっちゃ当たってたぞ。よしよしよし、カービィの体力が上回った。これはこれはいけるかもしれない。うおー、頑張れ頑張れ。危ない、ビームが来る。ビームを避けて直接行け。痛い。ドリアドリアドリア、ゴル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 ゴ。あ、そんなことで出ちゃいけない。ちょっとちょっとやめよう。最後は直接殴ってやろうと思ったけど、わあ、あ、な、なに、まだあるの。うおー、怖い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 。そんな眼球だけで、眼球、なになになに。しかもめっちゃなんか怖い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 、これ怖いよ、こいつ怖い怖いけど、なんかなんとなくなんとかなってる。あぶあぶ、危ない危ない、危ねえ、怖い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 。あ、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 倒した。あ、終わった。星のカービィ3スタッフロールでございます。ポンはどこ行ったんだい。いやー、あ、やっぱアドと基本的に仲良しなんだね、みんなね。いやー、星のカービィ3初めてエンディングを見ます私。でもレベル5の途中あたりからここまで通してますが、ポンとコーン、いやー最後びっくりしたな。あのゼロってなる、ゼロってあの白いでっかいやつになるってところまでは知ってたけど、もう一個あったな。危なかった。あのゼロの戦いの時に最後杖で直接殴って倒してやろうって思ったけどできなかったね。結局こっちが食らいまくって死にそうになっただけだったわ。あら、かわいい。いやー、このでもこのダークマターとの戦いな、ボスとかキャラクター含めてかなりをかなりの数カービィ64に引き継ぐもんな。まあ、仲間はあのストーンカッターでしかないわけだけど動かせるもんな。いやあ、デデデの腹ばっくりも最初の時はびっくりするんだろうな。64で同じ動きをしてくれてたからそんなに驚かなかったけど、64の時びっくりしたもんな。あれ、腹ばくっつって、いやー、なかなか最近デデデもラスボスにならないな。なんだかんだデデデはポップスターを守る側の人だもんな。じゃあスペシャルサンクス、スーパーマリオクラブ、ビッグ。いやー、本当にね、あの星のカービィシリーズ、仲間をもう一回操作できるカービィの新しいゲームが欲しいですね。ダークマター一族のとの戦いはなんとなくこの先のシリーズでもこいつダークマター一族なんじゃね的なのをほのめかしてたりしてることもあるわけだけど、あ、フレンズね、カインのフレンズは。あ、ミニゲ、あ、助けた人たちだ。助けた人たちと熾烈なミニゲーム争いをした人たち、任天堂春ラボリー、ハブル。このゲームは任天堂春ラボラトリーの提供でお送りいたしました。いやー、ポップスターに平和が戻った。また他の作品でお会いいたしましょう。実況プレイその他諸々グラシャでお送りさせていただきました星のカービィ3、これにて
一応のエンドでございます。これはもうボタン操作効かない感じか？あ、効くな。カット。星のカービィ3、尺はだいぶ余っております、多分ね。さあ、レベル6。あ、97% なんだ、でも。で、あー。サウンドテスト増えた？あ、いいね、増えたね。あー、いいね、ミニゲームが。この曲聴かなかったな。ゲームオーバーした時の音です。BGM1 が死んだ音ってなかなか斬新だな。てな、サウンドテストとミニゲーム5とボスブッチ、ニンテンドー。こうボスブッチきついよな。今ミニゲームのがよっぽどきついんだけどさ、ちょっとボスブッチやっぱすっぴんだよね。あ、でも背景が違う、色がちょっと違うよ。こう食らわないことが大前提だからな。ちょっとまあね、こんなウィスピーぐらいね、スピンでもどうとでもなると思うんだよ。バーンってこう逃げる。で、空気玉気をつけろ。よいしょ。まあやっぱウィスピーはウィスピーなんですよ。ウィスピーはどこまで行ってもウィスピーなんだよ。星のカービィロボボプラネットでは散々な目に遭ってたけどな。まさかのメカニカルでやった。あ、め。アクロな、俺苦手なんだけどな。地上戦はまだいいと思うんだよ。地上戦は多分大丈夫。こいつ突っ込んでくるだけだから。こっからなんだよ。こう倒してさ、倒すじゃん。地面に穴が開くじゃない。で、水中戦になるんだけど。機動力が極端に落ち、危ないな。この辺のブツをね、どうにかして戦うと思うんだけど、危ない危ない。そう、これをなんか吹き飛ばして攻撃するんだよな。それがで難しいからカインを使ってたんだもん、本編では。当てられないしな。怒り、どんだけのものを。危ない、まずいね、やっぱ当たるな。当たるけど当てられないな。やっと一発入った。よしよしよし、なんかよしよしよし、あと一発いけ。よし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 、次。あー、なんかやっぱ背景が全然違う。よいしょ。 こいつ多分意外とスピン痛い。当たってらん、あ、こうこんなポンとコンなんずに当たってらんないぞ。
ちょっとキープ。避けられた。もう爆弾邪魔だな。くっそ、また避けられた。貫通弾、貫通弾が欲しいな。ちょっと飛んで、これどう、今で貫通弾で攻撃だ。よしよしよし。あ、多分知った。よし、貫通弾ゲット。ちっちゃいのしかいない。食べちゃダメじゃん。よし、時間かかるなこいつ。あー、しまった。もうこれ以上被弾したくないぞ。基本一番下に。あぶね、あぶね。さあ、出会い頭に打ちたいな。その地味に爆弾邪魔だしな。避けられるしな。はよし、貫通弾オッケー。あ、いかん。意外と強い。なかなか攻撃のチャンスがねえな。避けられるし。濃厚すぎんだろ。ちょっとジャンプして打てば。で、貫通弾。よし、あと一発。ああ、なんかいっぱい吸った。お母さん来い、お母さん来い。そっちか。あー、邪魔。はーい。あー、くっそ、体力が。よしよしよし、やっと。もらいすぎたな。で、アドだもんな。ここ大変だぞ。何連戦だ。まあ、アイスドラゴンさんが氷作る、パク、おお、かき消してきた。危ねえ危ねえ。即発射、即発射。危ねえ危ねえ。即発射。よし、次。チンアンコウでも何でも書いてこいよ。避けて、な、近い近い近い。あ、人で飛ばしてこいよ。今のはなんだ、今のはなんだ、アホか。いやいやいや、どこまで行けるかやりたかっただけだからね。よし、次。あー、まだお前らがおったか。クラッコの前にお前らがいたな。なんかお前ら、なんかおとなしい、痛い、しまった。おとなしいな。は？
これ何、ここで負けるとこの絵になるの？てなわけで、ボスブッチはクリアできませんでしたが、またまだ他にやりたいゲームがあるので、星のカービィ3ここで終了とさせていただきたいと思います。それでは、ここまでご視聴ありがとうございました。また次のゲームでお会いいたしましょう。それではグラシャでした。後半完全に茶番だったな。